滞在の秋は続きからやっていきたいと思います。前回の続きで、もうほとんど読んだよね。あと1個、2個、1個か。ふんぬ見て、ノロイさんのお話だよね。で、タイダで、トドメさんの彼女さんのお話。で、棒食で2つさん。強欲で、トドメさん。あ、そっか、ひらかずさんのをまだ読んでないんだよな。ひらかずのを読んで、とりあえず、現状見れるのがコンプリートになるのかな。で、傲慢は全シナリオで真実を迎える。これもしかしたら観音さんのお父さんのお話になるのかな。どうなんだろう。気になるんだよな。この傲慢が一体誰になるのか超気になる。まあ、とりあえず色欲見ていきましょうかね。読む。色欲なのかな。なんか別にそんな、なんだろう。色欲っていうほどの罪じゃない気もするんだけども、平和さんなんかしらあったのかな。まあ、とりあえず電話かけようか。ヒントくれるしね。もしもし。おう、沢長。なんだ、どうした?用がないなら切るぞ、あるある。あのな、色欲の話を読もうと思うんだが、この資料、ところどころ抜けててな、どんな事件だったっけか。色欲ってお前、それ資料じゃないだろ。おう、資料と違って、ページごとに日付が書いてあるな、日記かこれ。ああ、これ日記か。なんで今気づくんだよ、バカ。まあ、いいか。どんな内容だったか、サバキさんもしっかり見てるんだね。ああ、妖精は出てこないからな。妖精。で、先生の話もなかったはずだ。確かな。妖精と先生がない。なしね。わかった。ありがとう、サバチョ。これでちゃんと話せそうだ。日記読んだこと、バレるなよ。大丈夫だ。これは俺の弟子の日記だからな。弟子の日記読むの恥ずかしすぎるんだが、これ。大丈夫な理由になってないんだが、そっか、平和さん弟子だもんな。そうだわ。忘れてたわ。そうだよな。同じなんだよな。弟弟子、兄弟子とか言ってたもんな。これ、せつなさんには会えず。じゃあ、最後の、最後ではないのか ?6 つ目の滞在行こうか。ん?色欲の物語を読むのか?読む。なんか恥ずかしいな。平和さんの日記ここで全公開されるって。これは色欲の罪の話。彼は一途で努力家な少年だった。病的英雄譚。うわぁ、全然イメージ違うわ。ね、昔の平和さんってこんな感じだったんだね。前回の中間テストで国語の点数が下がっていた。教師をしている両親に相談したところ、新聞を読むか日記を書くといいらしい。というわけで今日から日記をつけていこうと思う。できれば毎日書きたいと思う。お、6月20日。もう日付いっちゃう時点でこれ日記ってバレちゃうんじゃね?今日は数学の授業にて難しい問題を当てられるが、なんとなく解くことができた。他の教科も問題なく過ごせたと思う。でも消しゴムをなくした。新品だったから少しもったいないけど、多分どこかで落としてしまったんだろう。仕方ない。明日から新しいものを持っていこう。7月3日、飛んだね、かなり。今日も授業は問題なくこなせた。宿題のノートも無事提出できたし、当てられた問題も一問も間違えずできた。大丈夫。このままいけば次回の試験で成績が下がることはない。父さんと母さんにがっかりされないように頑張らないと。でもどうしよう。また消しゴムをなくしてしまったようだ。やたら消しゴムなくしんで、ね、ああこれいじめられてるのか。消しゴムを盗まれるいじめだこれ多分。それにシャーペンもどこかに行ってしまった。ほら嫌がらせ受けてるこれ。さすがに替えがない。後でお母さんにお小遣いをもらって買いに行こう。けれどこんなに立て続けになくすなんて偶然だろうか。7月14日、上履きがなくなってきた。ほら、もうこれ完全にそうだよ。今日は忘れたということにしてスリッパで過ごしたが、絶対おかしい。僕は上履きなんて持ち帰っていない。忘れるも何もない。もしかして誰かが隠しているのか。じゃあ消しゴムやシャーペンも一体何のために。とりあえず上履きを買いに行かないと。こういう嫌がらせをしたら楽しいってなる思考が不思議だよな。隠されたかもなんて言ったらいろいろ聞かれるかもしれないから、母さんには汚してしまったと言おう。4月20日、期末試験も終わり、夏休み目前だが、今度は体育着がなくなった。もう確信犯。さすがに先生に呼び出された。僕は今まで会ったことと全く心当たりがないことを話した。これで何か改善されるといいのだが。7月25日、今日から夏休みだ。成績は無事なんとか1位をキープできた。あー、
成績優秀なのを妬んで誰かがやってたってことなのか。これはこれで両親にがっかりされることはないだろう。しかし本当に日記を書いているだけで国語の成績が上がるとは思わなかった。そうなんだ。これからも続けていこうと思う。日記って大事なんだな。でもシュヤンもな、なんかこう中学生高校生の頃は文法とかあんま気にしたことなかったな。大人になって今気にするけど、これからも続けていこうと思う。9月1日、夏休みが終わり今日から学校だった。基本ずっと塾にいたからあんまり夏っぽいことはできていないが、でも少し空気が涼しくなってきたので、寂しさを感じた。そういえば下駄箱に手紙が入っていた。手紙？内容は明後日体育館裏に来てくださいといったものだった。うわー、もうなんか嫌な予感しかしないんだけど、この流れで。なんだか不穏な気配がする。しかし無視するのもマナー違反だろう。明日学校終わりに行ってみよう。真面目すぎる。一体誰が待っているのだろうか。妖精さん、クラスメイト。これで妖精さん選んじゃうとダメなんだろうね。ちょっと妖精さんで行ってみようか。急に電波のお話になったね。9月2日、今日は朝から鼓動が止まらなかった。もしかしたら明日体育館裏で待っているのは妖精さんかもしれない。どうした、急にキャラクターどうした、君。つまりよくファンタジー小説で見るエルフとかそういったものかもしれない。その時僕の脳内には耳がとんがった美少女が思い浮かんだ。恥ずかしい恥ずかしい。平方さんもこういうの想像する時期があったんだな。素敵すぎる。素敵とか言ってるんだけど、一体何の用があって僕を呼び出したのか。皆目見当つかないけど、美人なら何でもいい。これ横名さんいいのかな、どうなんだろう。たまには夢を見たっていいじゃないか。いつも勉強勉強で疲れているんだから、こういう息抜きも大切だ。あ、9月3日、会えたのこれ妖精さんに。なんてことだ、まさか本当に存在しているなんて。妖精さんに会えたっぽい。体育館裏には妖精がいた。しかもエルフ、耳尖ってた。しかもかなりの美人。すごいテンション上がってる平和さん。だが小さい。胸のサイズとかじゃなくて本当に全長が小さい。多分30センチもない妖精サイズだった。これで妖精だということが決まったわけだ。僕はとっさに手にしていた筆箱で彼女を捕まえてしまった。捕まえるな捕まえるな。今は瓶の中に閉じ込めてある。もう何そのティンカーベルみたいな扱い。さてどうしたものか返してあげて。ピーターパン来るよ。9月5日、あ、また危なかった。妖精が両親の目に留まるところだった。きっと見つかったらどこかの研究施設に送られるに決まっている。そんなことはさせない。ご飯あげてる妖精さん大丈夫。彼女は僕の大事な友人なのだ。大事な友人瓶に閉じ込めてる。妖精は瓶の中で不安そうに僕を見つめていた。その目は澄んでいてとても美しい。大丈夫、僕が守るからね。9月10日、しまった、両親に瓶が見つかった。お、これどうなのこれ。しかし何も言われなかった。あ、見えてないのか。もしかしたら妖精が見えていないのか。そうか、心が汚れている人には見えないのかもしれない。だとしたら好都合だ。今後は正々堂々と持ち歩こう。彼女もきっとこの部屋の外を見たいだろう。お、12月31日、もうなんか一気に進んだな。今日も妖精は可愛い。ずっと閉じ込めてる。僕の理想の彼女像だ。彼女は僕のものを隠したりしないし、成績が下がっても何も言わない。僕がそばにいることが何よりも幸せなんだ。だから僕はもう学校にも行かないし勉強もしない。彼女のそばに居続けるんだ。おいおいおい、メンヘラ引きこもり男子に変わっちゃったぞ。ああ、もう少し体が大きかったらよかったのにね。小さくても構わないけどね。最近両親は僕の様子を不思議に思っている。今も部屋の扉からノックの音が聞こえている。僕は無視する。学校に行きなさいなんて言ってる。僕は無視する。妖精なんていないなんて言ってる。僕は無視をする。どうせ僕の言うことなんて全部信じない人たちだ。だから僕も両親の言うことなんて信じない。僕は今日も明日も妖精と過ごす。彼女は僕を認めてくれる。彼女は、あ、違った、ごめん。何を言ったって笑顔でうなずいてくれる。これが僕の求めた彼女像だ。彼女は実在する。なんで急にこんな幻覚見出したんだろうね。彼女は実在。怖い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 。ノーマルエンド。君気に狂うことなかれ？合ってる？妖精さんはいるだろ。あ、信じるタイプだった。
サンタさんもいるしな。いや、もう純粋で素直ないい子たち。え、いるのか？俺は見たことないな。僕も実物は見たことはない。でも幽霊なら見たことあるぞ。それは本当。本当か？それはすごいな。もうなんか過去の記憶を思い出したね。読む。じゃあちょっと続きいこうか。クラスメイトが体育館裏で待っていたってところからだね。まあなんかこう、平和さんが全員ぶちのめすところ見たいよな。そのいじめっ子たちとかをさ。強くなって全員やり返すみたいな。クラスメイト。横名さんどこで会うんだろう。9月2日。今日から授業が始まった。話を聞く問題を解く。うん、間違え、ごめん。話を聞き問題を解く。これの繰り返しだ。変わりはない。ただ今日は物が突然なくなるということはなかった。お？夏休み前に先生が解決してくれたのだろうか。9月3日。約束通り体育館裏に行ったらクラスメイトがいた。え？彼らは僕の荷物を奪い、学校の池に捨てた。どうやらこのクラスメイトたちが僕の所持品を隠していた犯人だったようだ。僕が生意気でムカつくらしい。一方的なひがみだな、これは。今回のは先生にチクったことに対する制裁だと言われた。一体何様なんだろうか。一体僕が何をしたんだろうか。とりあえず教科書を乾かさないと。明日学校に行くのが憂鬱だ。9月11日。今日はお金をカツアゲされた。数少ない僕のお小遣いだ。やばいやばい。もう不穏な風気。うん、風気って言った。不穏な空気。どうしてこんな目に遭わないといけないんだろう。明日先生に相談しよう。こんなのおかしいよ。でもな、こういうのって先生なんか動いたりしないんだよな。やっぱ面倒だどうだっつって。9月12日。先生は新学校の受験シーズンでピリピリしているからみんなストレスが溜まっていて、成績1位の僕が恨めしいんじゃないかと言っていた。あくまで憶測だそうだ。でもそれって僕はどうすればいいの。本当だよな。平和さん何も悪くないかんな。僕は好きで成績1位になったんじゃない。両親に言われて期待に応えたくて必死なだけだ。じゃあ両親に相談する？ダメだ。そんなことしたらがっかりされるに決まってる。いやー、でも相談もした方がいいんじゃないのか。どうしよう、どうしよう、どうしよう、どうしよう。あ、これでずっと耐え続けてたってことなのかな。わあ、もういじめがエスカレートしている。先生に言うとひどくなるから黙っていたら悪化した。今日は掃除ロッカーに閉じ込められた。変な薬のせいで体が動かなかった。怖い。でも学校を休みたいなんて言えない。そんなことあの両親には言えない。出来損ないだって思われる。なんか親も親で結構ひどかったんだな。どこにも居場所がない。つらい。あ、10月30日。ちょっとこれ修也の誕生日なんですけど、不穏なことあったの？今日は下校時に突然の雨に降られた。雨と言ったら横名さんじゃん。おいおい、俺の誕生日に随分幸せなことしてるね。傘を忘れてしまってどうしようか悩んでいた時、突然声をかけられた。振り返ると少女がいた。先生がいた。これ横名さんなんだけど、これ先生がいたルート見てみようか。先生がいた。前までいじめの相談に乗ってくれていた女性の先生だけど、この人のことはそんなに好きじゃない。そうなの？この人は話を聞くだけで具体的な解決案を出してくれた試しがない。しかし今回ばかりは違った。この人は僕に傘を差したりしたのだ。おっとこの流れは。その場で傘を開き、雨の中を進むと僕に入ってくるよう言ってきた。確かに雨に濡れない解決案ではあるけど、これはつまり相合傘ということになる。あれあれ、これ先生と生徒の禁断の愛？けれど先生が言ってきたんだ。雨もかなり強かったし、今回だけは仕方なく入って帰ることにした。11月8日、今日は突然先生に呼び出された。何事？先生は僕のいじめについてかなり心配しているようだ。俺なんかすごいいい先生ルートに入ってる。詳しく状況を聞いてきた。けれど僕はクラスメイトの報復が怖かったから何もないで貫き通した。心配してくれている、その気持ちだけでだいぶ心は軽くなったと思う。11月10日、最近少しずつ先生に好感を持てるようになってきた。この人はただ抜けているだけなのかもしれない。それ大丈夫か、本当に信用して。こういう流れの時大体先生無能だぞ。このままちょっとずつ仲良くなれたら嬉しいと思う。11月16日、クラスメイトが隠れて話しているのを聞いた。次の試験の日、僕を倉庫に閉じ込めたいそうだ。ろくでもな。さすがにそんなことできないだろう。成績1位の僕に嫉妬していじめるくらいならその時間で勉強すればいいのに。土星論すぎる。12月9日、
先生に理科準備室に呼び出された。試験について話があるそうだ。明日が試験日なのだが何の用だろう。え、これ先生もグルとかそんなオチじゃないよな。でも先生が悩んでいた。僕に力になれることがあったら全面的に協力しよう。ん？早朝に呼ばれたので今日は早めに寝ることにする。あ、もう絶対不穏な空気。12月10日。うわあ、閉じ込められた、最悪だ。これ先生もグルだったんだ。先生はあいつらとグルだった。僕は騙されていた。ほんとろくでもない先生。理科準備室に入った途端、外から鍵をかけられた。もうすぐ試験開始のチャイムが鳴る。両親になんて言い訳しよう。僕に味方なんていなかったんだ。12時か、10日夜。先生は僕に劣等感を抱いていたそうだ。子供に？もうろくでもない大人。僕を理科準備室から出した時に言っていた。あくまで閉じ込められていた僕を助けた体になっているのが悔しい。両親が教師でエリート教育を受けている僕に嫉妬していた。今まで、ん？ああ、両親が教師でエリート教育を受けている僕に嫉妬していた。ああ、そういうこと。なんだその嫉妬の仕方。ろくでもな。今までのいじめも彼女が指示していたと自慢げに語っていた。クズすぎる。そんなの僕が知ったことじゃないし、こんなの教員がやっていいことじゃない。いや、ほんとそう。いやいや、もうなんか平和さん辛すぎでしょ、学生時代。でも両親には言えない。言ったら期末試験が受けられないことが、受けられていないことがバレてしまう。でもこれはちゃんと説明した方がいいんじゃないか。平和さん何も悪くないぞ。じゃあ僕のこの気持ちはどこにぶつければいい。12月14日。あ、先生を階段から突き落とした。まあでも恨まれてもしょうがねえなって思っちゃう。12月18日。先生の葬儀だった。即死。これじゃあ試験どころじゃない。学校は休校になった。なんだ、こうすればよかったのか。いじめも収まった。そりゃそうだ、黒幕がいなくなったんだから。12月31日、元旦。先生は事故死となった。今考えれば、あの人の行動は不気味だった。いじめの相談をしても何も行動しなかったのは、いじめの黒幕だったから。僕の近況を謎に聞き出そうとしたのは、僕が苦しんでいる様子を見たかったから。あの時傘を差し出したのは味方だと思わせてその後絶望させたかったから。なかなかに用意周到だよな。少し考えればわかるのに、僕は先生を好きになってしまっていた。これが僕の愚かさだ。好きという感情は視界をぼかす。今回の件で学んだ。人を好きになる必要なんてない。僕は勉強して勉強して両親にさえ認めてもらえればいい。それだけでもいい。でも一体その先に何があるんだろう。アナザーエンド、一寸先は打つ。いや、もう人生ハードモードすぎる。いじめって最低だな。それは確かに。弱い者いじめをするやつが一番弱いんだ。そうだな、そんなの正義が許さない。もうこの家族いいな。もういじめは本当に良くない。見て見ぬふりなんかせず助けるんだぞ。当たり前だ、悪は倒すぞ。いい心意気だな。よし、じゃあ次行こうか。で、これで今度真実行くよ。まあでもほんと観音さんのな、強い正義と意志をしっかり継いでくれてよかったよな、この双子の姉妹は。姉妹なのか兄弟なのかでコメントで見たんだけど、あれ姉妹じゃなかったっけ。あれどっちか、ほのかが弟もしかして。でもほのかって名前的に女の子っぽいし、観音も名前的に女の子っぽいし、どっち兄弟姉妹。まあとりあえず少女がいたで行こうか。少女がいた。あ、よこなさん、昔のメガネかけてない、かわいい。この学校の制服を着ているから多分この学校の生徒なんだろう。彼女はすごく冷たい目をしていた。そして初対面なのに僕を知っていた。どうやらこの学校で僕はいじめられっ子として通っているようだ。彼女は弱虫が嫌いらしい。僕がどうしていじめっ子に反抗しないのか聞いてきた。何もできないんだから仕方ないじゃないかと僕は伝えたが、そのうじうじさが嫌いと一蹴されてしまう。横田さん、なかなか厳しいよな。そして手にしていた折りたたみ傘を僕に投げつけた。強くかっこよくなったら返せ。だそうだ。くぅ、その時は恋に落ちてあげる。なんて言っていたような。そして彼女は雨に濡れながら帰っていった。なんて強気な子だと思った。これは恋するけど、その時笑いかけてくれた顔はすごくすごく綺麗だった。もう平和さん、こっから恋に落ちたんだな。予想外だった。俺は瓦礫の魔女はと瓦礫世界の人形はから言ったからさ、平和さんがなんでそんな横名さんに
こう恋心抱いてるのか知らなかったんだけど、これを見てすげえ納得する。これとあと病的な彼女はの時か、あ、そういうストーリーがあったんだみたいな。結局借りた折りたたみ傘を返せずにだいぶ時間が経ってしまった。なかなか会えないし、見かけたところで話しかけられるほどの度胸が僕にはない。でも彼女はあの時強くかっこよくなってから返せって言ってた。じゃあ強くならないとな。そうすればあの時の笑顔をもう一度見られるかもしれない。もしかしたら僕のことを認めてくれるかもしれない。そうだ、恋に落ちてくれるって言っていた。それって僕に恋人ができるってことじゃないのか。なんだこの思春期真っ盛りな少年の発想は。これはちょっと頑張ってみようかな。そんな理由？11月11日ポッキーの日だ。すげえ不純な理由なんだけど。生まれて初めてファッション誌を買った。緊張した。あの子はどんな見た目が好きなんだろう。確かチャラい感じがいいとか言っているのを聞いたな。じゃあ金髪？いやいやいや、さすがにハードル高いか。でも一人称は変えてみよう。あとメガネやめよう。まずは見た目から入る。大事だ。おお、変わった変わった。筋トレしだしてる。おいおいおい、平和さん純粋だな。髪型を思いっきり変えてみた。前髪を上げると急にそれっぽくなる。美容師さんが優秀。すごいな、尊敬。制服の着崩しもなかなかイケてるんじゃないか。でもそういえば今日も教科書が隠されていたな。どうするどうする。その後見た目を変えるだけじゃ根本的な解決にはならないか。そうだな、筋トレを始めよう。いいこと、まだいいことだと思う。筋トレってなんか自信につながるからね。いやもう風変わり、超チャラ男になってる。12月3日毎日筋トレしてると結構筋肉がつくものなんだと実感。ある程度の攻撃なら避けられるようになったし、やり返せるようになった。これ才能だよね。これ多分平勝さんの元々の。でもどれくらいやり返せばいいんだろう。あの子はどれくらいを所望なんだろう。でも強くなってって言ってたし、加減しなくていいか。12月9日今日はクラスメイトのやつらが体育館裏にてついに武器を取り出してきた。大丈夫かそれ。超ビビったけど一周回って受けんね。ハンマーとか彫刻刀とか物騒極まりないんですけど。強っ。でも正当防衛だからいいかと思ってボコっちゃいました。わら。キャラ変わりすぎ。最後の方は泣きながら謝ってて、ちょっとかわいそうだったかも。平勝さんやっぱ才能だったんだな。なんか観音さんに鍛えられたからとかじゃなくて元の才能があったんだね。あの子はどこかで見てくれていたかな。僕の勇姿を褒めてくれるかな。僕のことを認めてくれるかな。12月10日、さすがに暴力沙汰でちょっと事件になっただろうなとは思ったけど、俺のは正当防衛なんだしよくね。でも両親はすごく怒っていた。恥知らずとまで言われた。確かに最近勉強もおろそかになってたしな。気持ちはわかんよ。いや、喋り方全然違うよ、平和さん。でもさ、俺は両親の道具なんかじゃないのよ。俺はもうあなたたちに認められるために生きなくていい。だって、他に認めてくれる人を見つけたから、俺はあの子のために生きるんだ。12月24日クリスマス。おっと？お、あの子は赤色が好きだから、赤色のものを集めた。あ、そういうこと？だから赤色の服着てたんだ。あの子は少しフラフラしてる人が好きだから口説き癖をつけた。あの子は身長180センチ以上がいいって言うから必死に伸ばした。どうやって？俺は彼女に認められれば何でもいい。彼女が望むなら殺人鬼にでも成人にでもなる。そして彼女が俺を好きになってくれればいい。いつかあの子の手を握りたいんだ。それが俺の幸せ。どうかな、僕変われたかな。お、あ、来た。運命の日、12月31日、元旦。あ、その日に世界が終わったんだ。平和さんじゃあめちゃくちゃ若いんだな今。世界が終わった。世界は一瞬にしてがれきだらけになった。大災害が起きたのだ。学校は粘土細工みたいに崩れ落ちている。いろんな人が泣き叫んだり助けを求めたり意識を失ったりしている。早く横名さん見つけないと。そんな中、やっと彼女を折りたたみ傘を貸してくれたあの子を見つけた。この時気を失ってくれてよかった。彼女はきっとこの惨劇を見たらみんなを助けてほしいなんて言うだろうからね。でも無理だ。この人数を俺一人で助けるなんてできない。救えるのはせいぜい一人だったら迷うことなんかない。俺は君だけを助けた。周りの断末魔が未だに耳から離れない。大丈夫か、過去のトラウマになってるんじゃ。どうして助けてくれないのという声が鼓膜に張り付いている。ああ、本当によかった。気を失っていてくれて。こんな声、彼女が聞いたら、
きっと悲しくなっちゃうだろうからめちゃくちゃぞっこんじゃん。ラブじゃん。横名さんへの愛が強え。俺は彼女を救うために周りをすべて犠牲にした。にしても大災害もタイミングよく来るもんだ。助けに行った時、彼女は一瞬だがとても嬉しそうな顔をした。彼女を救った強くてかっこいいヒーローに見えたのかもしれない。これで俺は晴れて彼女の英雄になれたわけだ。これからも俺は彼女の理想の彼氏像を描き続けよう。彼女が僕を認めて恋に落ちるまで。ずっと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 メンヘラ男子。知らなかったよ、ほんと平和さんがこんなメンヘラ男子だとは。僕は君が大好きです。トゥルエンド色欲の英雄。これを日記に残してたんだな、平和さん。いい行いとは言い難い。正義ではない気もする。じゃあ地獄行き？ところでカンナ、地獄ってどこにあるんだ？話してる。地獄行きじゃない、平和さんは。セーフ。その話はいいから寝ろ。ほのかのせいで考えすぎて逆に目が覚めたわ。はぁ、また別の話を持ってくるか。おっと！来たよ、これで最終章。最終章、強欲。もう出てるのかな、ページ。刹那には会えない。会えませんね。なんかこう、どうにかして会えないかなって。無理か。はい。じゃあ最後の本見ていこうか。最後は何になるんだろう。あの双子に読み聞かせるもんがないか探してみるか。来たよ。はい、誰？あれ？ほのか、え？これは正義と悪のあるおとぎ話。あれ、ほのかとカンナかと思ったけど違うのかな。ん？右の人誰だ？なんか立ち姿はとどめさんっぽいけど。いや、違うな。え、カンナっぽくね？え、どう繋がるんこれ。何これ続き気になるんだけど。はい。ということで、今回は色欲が見終わったので、ここまでとさせていただきます。次回は最終回になるのかな？傲慢見ていきますね。てか、これで瓦礫シリーズ終わりなんだよな。傲慢見たら。寂しすぎん。もしこの動画の続きが気になるようでしたら、ぜひぜひチャンネル登録してくれたら、とっても嬉しいです。他にも気になる動画がございましたら、シュンヤンの再生リストをチェックしてみてくださいね。はい。それでは、シュンヤンでした。次回、瓦礫シリーズ最終回になるのではないでしょうか。はい。それじゃあ、またね。